王子、闇の軍勢が。やはりか。油断するなよ。よく来ましたね。あなたたちの欲しいものはこれですか？それはラングリッサ。ナーギャ、貴様か。おや、そこにいるのはどこかでお会いしましたか？忘れたというなら思い出させてやる。貴様が手にかけたものの無念を直接刻みつけることによってな。ランス落ち着け。挑発に乗るな。黙れ。邪魔をするならお前とて容赦はしない。邪魔などしない。奴を倒してラングリッサーを取り返す。共に進むぞ。